もみじば風は、風化風俗の落葉高木。別名で、アメリカ風やアメリカ蘇合光の木とも呼ばれる。輪廻の植物の種で記載された植物の一つである。落葉紅葉樹の高木で、日本では高さ20から25メートルほどであるが、原産地では45メートルの巨木になるものもある。樹皮は灰色、泡紅褐色、黒褐色を帯びて、 成長するに従いコルク層が発達して、縦に裂けるようになる。一年枝は、無毛で、艶があり、二年枝以後の若枝には、厚いコルク質の量が見られる。葉は互生して、形は楓に似ており、五から七列した手のひら状で光沢があり、美しく紅葉する。夏季は四月頃。私有同種で、尾花と芽花が別々に、登場花状をつける。尾花は、 細長い水上の果樹、目花は黄緑色を帯びた球形の果樹となる。果実は集合果で計3センチメートル。トウガは長さ7から11ミリメートルの卵型から長卵形で赤葛色で艶があるガリン6から10枚に覆われている。トウガの脇にある羊根は半円形から人型で遺ンタバコンは3個ある。 北アメリカ中南部から東部及び中央アメリカの原産。日本へは大正時代に渡来した。公園樹や街路樹などによく植えられている。樹脂はアメリカウコウと呼ばれ、高料となるが、香りはウコウに劣る。風俗には葉の形からもみじ馬風と三角馬風がある。前者はアメリカ風、後者は単に風、台湾風とも呼ばれる。 共に、日本で、街路樹、公園木などとして普通に植栽され、秋の紅葉が特に美しい。また、風は、風と書かれるが、カエデは、ムクロ地木に属し翼かをつけるのに対し、風俗は、雌花の果樹が休憩で垂れ下がるので区別できる。エペジー体系では、風化に分類されるが、古いクロンキスト体系とエングラー体系では、満作化に分類されていた。 ありがとうございます。